リフラさんたち大丈夫かな。あなたは。こんにちは。あなたなかなかお強そうなので、ぜひ私と手合わせしていただきたい。いいですよ。遠慮なくかかっていらっしゃい。私はね、強い人が好きなんですが、サイヤ人は大嫌いなんですよ。あなたを倒した後はお仲間のサイヤ人とも遊んであげますので、ご心配なく。何？カリフラさんたちのところには行かせない。勝つのは僕たちだ。手応えはあったけど。降参してもいいんですよ。お断りします。僕は戦う。そうですか。うわゴミ相手に余計な体力を使ってはもったいないですからね。申し訳ありません。キャベが疲れてるところを狙うとはくそ卑怯な野郎だ。スーパー